お疲れです。お疲れです。眩しいよ。春日部大会。春日部大会。終わりました。終わりました。そして今ね、なぜか我々、車の後部座席で。はい、運転者はこの方、バーキー。あっちゃんでございます。ニコプロのあっちゃんの車で。今日はね、ニコプロ中継が入ってましたね、春日部。そこで我々、じゃあこの3人が集まったらロケしますかってことで2カメで2カメ、はい、今日あ今日2カメやってましたね、はい、頑張ってください。今日は今日に限っては満員御礼らしいんで。そうっすね、はい、チケットがソールドアウト。3大会連続。あ本当ですか、はい、すごいな。レッスルワン頑張ってるな。レッスルワンね、頑張ってるな。そしてこれあれでしょ、君動画回してるってことはニコプロでしょ。そうです。前回はね散歩からの回転寿司でしたけど、はい、今回はノープランで、新体制になって第2弾のロケでございます、はい、新体制発足しましたから2段目の第2弾のロケです。大丈夫する？新体制になってでも、はい、ノープラン。ノープラン。これだけはね、これぞニコプロスタイル。はい、ノープランで春日部埼玉県から、一応都内の方には向かっておりますと。ただ通り道に何があるんだと。5時半から試合して、もう今8時ぐらいですか？そうですね。我々ご飯食べてないですか？控室に差し入れもなかったですからね。つまめるものもなく。いや何食べます？埼玉といえば。埼玉に名物はないですよね。埼玉に名物はない。そうじゃないですか。これ動画流す時だったらでしょ、どうせまたど深夜でしょ。はい。ど深夜にまた食い物出すでしょ。僕ら3人がうまそうに食ってるところを流して。いやいや最高の飯テレをお見舞い、はい、あやっぱりねニコプロがね、あの次の年号のテロリストを襲名するためには、はい、やっぱ飯テロの飯のテロリストって言われますね。でこれ東京あんまり行っちゃいすぎると駐車場がなくなるでしょ。駐車場だよ。うわ駐車金に物言わすな。さすがですね。新体制金なんだな。ニコプロ金ありますね。ねえ知ってた？いや知らないです。ねえ、はい、金ないとばかり金ないっていう噂でしたもんね。西島大生の時は金はなかったですよ。付属こうやってやってたんです。なるほど。なるほど、抜いてたわけですね。だいぶやってました。なるほど。悪質です、ね。はい。ただそうやって地道に作った貯蓄は、地味玉で作ったお金を僕が引き継いで。ああなるほど。お肉を焼いてもラーメンを食べても何でもありそうな場所というところで、秋葉原に設定しました。秋葉原。着くまでに何かあるか。まあまあそうでしょうね。どうしよう、何かあるでしょう。トイザラスありますよ。トイザラス、あ、しまってた、しまってた。まあ、トイザラス、おもちゃを買って視聴者プレゼント。うん、金はあるから。そうっすね。還元する金はあるから。なんかありますかね、探していかないと。豊川さんもあれですよ、画面ばっかり見てちゃダメですよ。え、自分も何でもいいんだよ、思いますよね。何でもいいの。田中君、食べれないものにしちゃうのか。あ、でもあれなんだよな、俺と似てんだよな。そうっす。辛いのとか熱いのかなとかさ、舌が似てるんですね。だってあれでしょ、オムライスとハンバーグとかなんてまあまあテンション上がるでしょ。そうっす。チェーン店、あの声のあれですよね、ガチで怒られるっていうか、ね、そうですね、撮影中ガチで怒られるっていうか、ね、はい、あのそもそもこれ撮影許可取ってないって言っただけでまだ怒られるからね、本来ね。本来は本当大丈夫です。 iPhone なんで。 iPhone なんでね、プライベート用ってことでいいですね、はい、これはプライベートにカメラ回したらインターネット番組に載っちゃったっていう、たまたまなんですよ。けどプライベートチャンネルに載っちゃったって言ってることは、あのついにここのスタッフ無料で YouTube に上げ始めたからね、動画をね。いろんな人に見てもらいたい。なるほど、はい、
あれでもコメントなしで流して大丈夫なの？ただただゆるーく僕と高倉が札幌歩いてるだけだよ、はい、人の文句言いながらね、はい、今回だって怪しい。でもタイムシフト見れなかった人用ですよね、はいはい、なるほど。あと新規獲得、はい、こんなこともやってるんだみたいな。なるほど。それが私のあの緩いのでいいんですよ。もうちょっとバキッとすごいのとか、すごいのが何もないんですよ、ね、すごい動画がないですか。バキッとすごいのはレストラン TV でやってるんで。バキッと試合の垂れ流しだろあれ。この間面白くねえなこの野郎。えぶっ込んできますね。何がレストラン TV は面白いんじゃないですか。面白くないでしょ。この間って後楽園の試合のダイジェストだけだよ。あんなもん。なんなん。ねえ。いや、あれはガオラテレビ見ればいいんですよ。まあ、無料で見れますけどね。ダイジェストでさ、ダイジェストで、あるそんな。いや、やっぱりあれは、ダイジェストもやるけど、ちょっとね企画も、そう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 。だってあれ再生回数を稼ごうという気はないのかね。みんなにレッスンを見てもらおうっていう気はさ。そうですね。試合もやってるプロレスラーだからね、プロレスラーやってるのは当たり前だけど、それ以上にあこの選手面白いなとか、あこういう人もいるんだっていうことをさ、つながるような動画を流していってほしいね。僕は疑問しかないみたいな。そうですね、疑問しかない T シャツ本当に作る？俺本当にその T シャツに入場したら一部の人だけ受けてくれるかな。え？笑ってくれるかな一人か二人。今日のメンバーがレスワンですからね。言ってもゲスト上呼ばない、はいね、本来の、そうだ、純粋な本来はあれでお客さんがボッカンボッカン盛り上がってなきゃいけませんから、頑張らないと。駅本まで行きませんから、明らかに車も高速乗っちゃったから。そうですね、もう次はもう秋葉原で探すしかない。はい、手前で降りますか。いや、わかりません。その手前がどこなのかに見えません。そうなんです、手前がよくわかります。秋葉原って何ある？淀橋カメラで電気屋さんでしょ。ご飯屋さんもいっぱいありますよ。あ、そうなんですか、はい、あそこに、はい、あの周り、御徒町上のとか、僕がコンビニの店員やるとか、一日店長、そう、一日店長というか一日店員、俺ガチではその2時間か3時間マジで働くって、ね、こんなでかい人が、お願いしますって、マジで本当に店員やってみる、河野正樹のやってみた、レジ店員とかさ。それちょっと定点カメラで、そう、もうもはやもう防犯カメラの領域だけど、上から、そうそうそう、やってみたシリーズ面白いですね。ね、梱包作業やってみたとかね。ああ、工場で働いてみた。で本当にきちんとできたら3時間分の時給もらって帰る。時給はもらうぞ。え、バイトだもん。3時間分のバイトで時給もらって、それを積み立てて、あの24時間の枠外のための、あ、いいですね、予算に、うん、俺は今度物販ではなく今度働いて本当に金を稼ぐ。イベントで金を稼ぐという人も働いてる。野菜作ってみたとかもいいですか。野菜を作ってみた。来年の春あたりから我々畑を借りてニコプロ農園かなんかやります。それだったらあれだね、ニコプロ出てる人何人か集めて、俺ここのゾーンっつってみんなでやりたいね。あ、ニコプロ農園っつってダッシュ自慢みたいな。そうそうそう、4分割ぐらいしてさ。あ、だけどあれか、人とこ腐らそうと頑張っちゃう。でバレないようにやるのはありと思う。夜中忍び込んで。そういうのも面白いですよ。そう、ね、
じゃあ最初あれじゃない、スタジオでトマトとかから始める、ミニトマトぐらい、発泡スチロールのプランター、あそうプランターで、プランターでできるぐらいか。だってあそこにあるからでしょ、なんとなく水はあげれそうじゃん。でっかくなったね、トマトって言って。だけど、あ、一人ニコブロ視聴者が買ってくれたらしいですよ、あの白のヘッドホンを。結局僕がボロカスに言ったら売れとるんですよ。宣伝ですね。いや本当に貸しだよ。キャバラ、キャバラが回ると何あんだろうな。とりあえず行ってまた、そうだね、考えますか。ナポリタンのすごい量がいっぱいのお店とか、はいはい、お肉1人で 500g ぐらい焼いたやつが出てくるところとか、あと背脂こってりのラーメンとか、持たれる。テロっぽいやつはいくらでも。ああ、そんなにあるんだ、はい、候補が、はい、何します、肉にします、背脂こってりにします、好きなやつで。山盛りのスパゲッティも味変わないと辛いよね。多分辛いですね。山盛りのスパゲッティは、はい、西島が美味しいって言ってました。背脂こってりのラーメンは西島がお腹を壊しました。あーやばいやばい、俺も絶対壊す、俺も絶対壊す。だって俺カルビでもちょっとお腹緩くなるから。焼肉のカルビでも、僕らはもう普通に夜ご飯を食べよう、みんな仕事終わったから3人とも、夜ご飯を食べようっていうあれですから。だから何を食べるかだけは決まっていないっていう。で、食べる場所は秋葉原になったっていうことかい。もうそこまで決まってればもう簡単ですね。もう終わったも当然、はい、これはこれはいやでもこれあれなんだよね、本当に一波乱あるよね、これ多分。こんだけ普通に行ったら。ありますね。ねえ。